不安が増えるほど雨も降り募る。私を慰めているのか、私を叱っているのか。どの季節でも鮮やかな松のようなあなたがいる。あなたを照らす太陽のようになりたい。空が陰って逃げ惑う人混みの中で、あなたは傘をささない主義だっていう。そっとその方に落ちてあげたいのに、雷を引っ越さずにどうすればいいんだろう。でもどんな嵐でも揺るがない松のようにあなたはいる。影って見えなくなるたび忘れてしまうのは、あなたに初めて名前呼ばれた時に想像したこと。5月の空の下、小雨に濡らした松葉がキラキラしていた。私は太陽のようになれないけど、あなたと一緒に太陽の下で輝くことができるかもしれない。